どうも、エルザです。それでは、レメナントやっていきたいと思います。ですね、ちょっと前回より進めまして、マップ見てもらうと分かるんですけど、前回行けてないところ行ってます。で、そんなに先進めたところでという感じだったんだけどね、正直なところね。あれ？なんかヘリコプター落ちてるね。の巻き場にはいろいろあった。あの巻き場にはいろんなものがあったんじゃ。めっちゃ陽気やな、じいちゃん。君の家と思ってくつろいでくれ。おふくろがよく、私の家はあなたの家と言ってたものじゃ。ゆっくりしていきなさい。ほう。何用かな？おしゃべりかい？それとも買い物かい？んじゃあここで一人で暮らしているのかい？そうじゃ、終わった世界で隠居しているただの老いぼれじゃ。へえ。ヘコリプターは、ヘコリプターと狙撃するのに絶好の場所となるじゃろ。ほう。孤独に感じること。わしが本当。あ、なんかもらった。片身の懐中時計。そうする、ありがとう。それでまだ他にできることはあるかね。なんかもらったね。マットトゥースシチュー。スタミナが 25% 増加する。この効果60分間。死亡した後も持続、これすごいね。さらばじゃともよ、また会おう。で、お守り。これは？あ、ガンスリンガーの守りと交換なんだ。1秒あたりスタミナ回復量が20増加。ほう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 。あ、これいいね。スタミナか。ヘロコプター、ヘロコプター。ヘリコプターではないんだね。ヘロコプターじゃーって言ってたね。ほう。そこっちは雑魚敵が出てくると。意外と届かないね。よし、じゃあこの先行ってみようか。まだね、こっち側行けてないんで。うわー、だだっ広いところ嫌だな。マジか、バレてんのか。この距離感考えると、スナイパーとかハンティングライフルの方がめちゃくちゃいいね。おとなしくしてなさい。あっち側なんかいるね。そうか、意外と雑魚的多めだね。よし、終わったわ。特にはアイテムないと。なんかね、武器が前回スナイパーライフルとかさ、サブマシンガンとか手に入るの見ると、いたね。あいつか。こいつ大変なんだよな。やってしまうのよ。
よし。あとは？嫌なの来たね。これだけ？よし。あぶねー。まあでも進むのはこっちしかないね。痛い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 。一旦室内逃げて、こういうところにね、なんかありそうな感じはしたんだけど、あ、回り込めただけか。ん？あ、いたね。そうか。ややこしいなあ。さっき話してたブラハスだっけ？あれはちょっと気になるね。ブラハス？ブラパス？どういいか。いくらなんでも。あーってなると、ここまで広いと、ちょっとあれだね、武器考えるね。そしたら、あれ、どこ聞いた？よし、60か。ダメージはそこまで張るものではないけど、まあないよりマシっていう感じかな。うん、問題なし。このまま上がっていこうか。上から行けそうだしね。あー、そっち行ける。こっちはアイテムだけかな。うん。まあね、隠し武器が一番もったいないからね、なんかあったとき。これを越えて、ほう。あ、これさっき敵がいたところか。ぐるーってしてきた感じだね。そうだな、先制をかますなら、ライフル系は、ありだね。ただね、一発撃ったらもうバレるからね、位置がね。お、大丈夫そうだね。これで OK。どうしよっかな。いや、街中だし、このまま行くか。
さあ、チェックポイント来たね。よし、このまま行くか。アッシュヤード。そうね、まだメインクエストで探してるところは来てないんだよね。よし、行くか。あれ？何？なんか、ボス戦っぽい雰囲気がするけど、気のせい？あ、いやー、いやな、あー、ボス戦っぽいねー。マジか。ショットガン切り替えとくか。よし、行こう。ん？わ。マジか、パッケージのボスじゃん。やば。どう？やば。あ、なんかあそこ弱点っぽいね。痛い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 危ない危ない危ないやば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 い。うわー、マジか。やけど。つえな。あー、雑魚的用にこれはありだね。これでいっか。あ、で、せっかくなんで、もっとね、貯めてね。あー、やけど痛いなぁ。やけどの対処方法は、なんかあったっけ？あー、炎上がこれか。強えな強かったな。炎上かかった時が辛いね。あと雑魚敵が来るからね、ちょっとそこら辺はもう少ししっかりやっていかないとね。で、ついでにトレントで、HP が高くて損はないからね。援助効果はなさそうだね。
もうその地点で炎上効果入ってんの？マジか。やばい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 、その体当たりが結構きつい。ああそういうことね。行くか。痛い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 。回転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 。やばい。いやーきついな。やばいやばい、炎上炎上炎上。見るところ多いな。やばい、これはダメ。もうちょいね、もうちょい。よし、もうちょい生きるぞ。やばいやばい、ここで焦らず焦らず。やばいやばい、もったいないもったいない。炎上がきつい。はあ、クリアー。はあ、ブレイジングハート手に入れたね。いやー、なんだあいつ。あ、そうだ。そうだね。あのね、ちょっとずつ手に入れてね。エモートも手に入ったね。で、クイックハンド、リロード速度か。あー、リロードちょっと上げたいなー。そうか。ここでリロード来るのか。いやー、リロードだな。これね、タールっていうか石油もあるしね。いやー、炎上の解除方法に気づいてよかったわ。とりあえずね。でボス戦になると、まあ雑魚が出てきてくれたから助かったけど、そうね、弾薬庫を持ってたもんね。いやー、危ねえ危ねえ。
ショットガン強化しててよかったわ。意外とね、僕はショットガン系と相性がいいんで。スナイパーよりもって感じだね。いやー、強かったー。それにしても。セーブポイントはなしか。この先かな。よし、チェックポイントの前に。なんかまだまだ先ありそうだね。よし、そしたら、なんか手に入ったのがあるんで、それ見に行きましょうか。よし。じゃあ、元の解放をしに行くついでに、ちょっとね、アイテムを買っときますか。いやー、意外とね、鉄とかさ、いろいろ使うんだよね。鉄、23。オッケー。いやー、にしても、ボス強えなー。まあでも、序盤であんなでけえの出てくんのか。そう考えたらそう考えて結構辛いね。到底神、大したやつだぜ。何が欲しい？まあ、特に武器は増えてないんだね。すごいねーって言われたけどさ。まあ、特にだね。ドラゴンを倒したの？やるわね。残りも皆殺しにしてくれると助かるわ。おお、ちょっとだけ認めてくれたかな。え、茨のマント。敵から受ける近接ダメージを 20% 減少させ、受けた近接ダメージの 120% を跳ね返す。あー、まあまあ持っててもっていう感じか。で、こっちはブレイジングハート。スピットファイヤー。あー、来たね。スピットファイヤー大好きなんだよな。火炎放射。はー。え、てか、これ。あ、モッド付きなんだ。モッド付きとかあんのね。じゃあ消えて。はい、消えます。で火炎砲、あー、もっと変えれないんだ。ってなると、これさ、あ、はいはい。こうだね。付け替えはね。あー、もっと固定もあるわけね。私に構わないで。おー。あ、で、火がつくと。なるほど。じゃあ、これ、ちょっと強化しよっか。いやー、マジで、スピットファイアはちょっとね、嬉しいな。あったあった。一応強化できるんだね。ルミナイトクリスタルを消費するのか。まあでも、233、420、弾の数的に考えると、そうだね、ちょっと倍ぐらいは、言っててもらわないとだよね。洗礼、すみゃー、そっかー、それがいるか。用心しろよ。鉄がいるね。はあ、あー、そういうこと。売ってる時間溜まっていって、ちょっと待って、気になったのがターンって言って、いや、自動か、自動で溜まんのか。はあ、これは面白い。
いいね。じゃあ、今回はここまでにしましょう。いやー、ボスも切りよく倒せたんでね。ま、次回は、そうだね。また話を進めてやっていきたいなと思います。ということで、ここまでにご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあ、またな。